50 question challenge. Can you ace them all? JLPT N3 の勉強してるの？読解のセクションって本当に難しいよね。うん。特に短い文章の問題がね。いつも時間が足りなくなっちゃうよ。大事なのは、文章を読む前に、まず問題をざっと見ることだと思う。そうなの？僕はいつも先に文章を全部読んでから問題を見てるよ。先に問題を読んでおくと、文章のどの情報に注目すればいいかわかるよ。なるほど。じゃあ読みながら問題のキーワードを探せばいいんだね。そうそう、なぜいつ文章によるとみたいな表現が大事なヒントになるよ。知らない単語が出てきたときはどうすればいい？知らない言葉があると詰まっちゃうんだよね。知らない単語ごとに止まらなくていいよ。周りの文脈から意味を推測してみて。それいいアドバイスだ。全体的な意味を理解することの方が一語一語知っているよりも大事なんだね。JLPT N3 の勉強してるの？読解のセクションって本当に難しいよね。うん。特に短い文章の問題がね。いつも時間が足りなくなっちゃうよ。大事なのは、文章を読む前に、まず問題をざっと見ることだと思う。そうなの？僕はいつも先に文章を全部読んでから問題を見てるよ。先に問題を読んでおくと、文章のどの情報に注目すればいいかわかるよ。なるほど。じゃあ読みながら問題のキーワードを探せばいいんだね。そうそう、なぜいつ文章によるとみたいな表現が大事なヒントになるよ。知らない単語が出てきたときはどうすればいい？知らない言葉があると詰まっちゃうんだよね。知らない単語ごとに止まらなくていいよ。周りの文脈から意味を推測してみて。それいいアドバイスだ。全体的な意味を理解することの方が一語一語知っているよりも大事なんだね。Part 2 fifths. Great job. 40 more phrases to go. N3 では読んだことを一文で要約する練習もすると役に立つよ。それは難しそうだな。僕の日本語の要約っていつも長くなりすぎちゃうんだよね。主要なポイントを見つけることに集中してみて。筆者が一番伝えたいことは何かって考えてみてね。JLPT の読解文章ってだいたいどんな構成になっているのかな？だいたい導入部分、主な主張や説明、そして結論という流れになっているよ。構成を前もって知っていると内容が予測しやすくなるよね。そうそう。それから、しかしだから一方でみたいな接続詞にも気をつけてね。筆者の目的や意見を問う問題はどうすればいい？そういう問題はいつも難しくて苦手なんだよね。それは難しいね。でも、答えは最後の段落に書いてあることが多いよ。これからは絶対そこを最初に見てみるよ。各文章にどのくらい時間をかければいいの？ N3 では、読んだことを一文で要約する練習もすると役に立つよ。それは難しそうだな。僕の日本語の要約っていつも長くなりすぎちゃうんだよね。主要なポイントを見つけることに集中してみて。筆者が一番伝えたいことは何かって考えてみてね。JLPT の読解文章ってだいたいどんな構成になっているのかな？だいたい導入部分、主な主張や説明、そして結論という流れになっているよ。構成を前もって知っていると内容が予測しやすくなるよね。そうそう。それから、しかしだから一方でみたいな接続詞にも気をつけてね。筆者の目的や意見を問う問題はどうすればいい？そういう問題はいつも難しくて苦手なんだよね。
それは難しいね。でも答えは最後の段落に書いてあることが多いよ。これからは絶対そこを最初に見てみるよ。各文章にどのくらい時間をかければいいの？ Part 3 fifths. Great job. 30 more phrases to go. N3 レベルの短い文章なら一つにつき34分くらいで十分なはずだよ。本当に？僕はいつも5分以上かけても最後にはまだ混乱してることが多いよ。練習すれば絶対にスピードは上がるよ。毎日短い日本語のニュース記事を読む習慣をつけてみて。毎日の練習は効果的そうだね。おすすめの具体的なウェブサイトとかある？ NHK ウェブやさしいニュースは N3 学習者に最適だよ。記事がわかりやすい日本語で書かれているから。日本のリサイクルシステムについてのこの記事を読み終わりました。見る機会はありましたか？はい、読みました。ゴミをとても多くの種類に分別するという部分が本当に驚きでした。そうですね。記事によると20種類以上に分別している市もあるそうです。住民はどうやって把握しているのでしょう？記事によると、ほとんどの自治体は写真入りのガイドブックを配っているそうです。それはとても役立ちそうですね。そうですね。そして第2段落では、日本のリサイクル率は世界で最も高い水準の一つだと述べていましたね。N3 レベルの短い文章なら、一つにつき34分くらいで十分なはずだよ。本当に？僕はいつも5分以上かけても最後にはまだ混乱してることが多いよ。練習すれば絶対にスピードは上がるよ。毎日短い日本語のニュース記事を読む習慣をつけてみて。毎日の練習は効果的そうだね。おすすめの具体的なウェブサイトとかある？ NHK ウェブやさしいニュースは N3 学習者に最適だよ。記事がわかりやすい日本語で書かれているから。日本のリサイクルシステムについてのこの記事を読み終わりました。見る機会はありましたか？はい、読みました。ゴミをとても多くの種類に分別するという部分が本当に驚きでした。そうですね。記事によると20種類以上に分別している市もあるそうです。住民はどうやって把握しているのでしょう？記事によると、ほとんどの自治体は写真入りのガイドブックを配っているそうです。それはとても役立ちそうですね。そうですね。そして第2段落では、日本のリサイクル率は世界で最も高い水準の一つだと述べていましたね。Part 4 fifths. Great job. 20 more phrases to go. はい。でも記事では、一部のプラスチックは効果的にリサイクルすることがまだ難しいとも指摘していましたね。今週の練習用の日本の伝統的な食文化についての短い記事は読みましたか？読みました。和食がユネスコの無形文化遺産に登録されたことを知って驚きました。記事では和食は旬の食材を重視すると述べていました。現代の日本でも今でも当てはまると思いますか？いい質問ですね。記事では、桜の和菓子は春にしか出回らないなど、いくつかの例を挙げていましたね。記事では食卓という言葉が何度か使われていましたね。文脈的にはダイニングテーブルという意味ですよね。そうですね。ただ、テーブルそのものだけでなく、家族みんなで食事をするというニュアンスも含まれていることが多いですよ。日本のテレワークについての記事がとても興味深かったです。理解するのに苦労しましたか？少しだけ。テレワーク推進という表現が何度も出てきて、最初は推進の意味が分かりませんでした。推進は促進する、前進させるという意味です。政府の政策に関する文脈から推測できますよ。はい。でも記事では、
一部のプラスチックは効果的にリサイクルすることがまだ難しいとも指摘していましたね。今週の練習用の日本の伝統的な食文化についての短い記事は読みましたか？読みました。和食がユネスコの無形文化遺産に登録されたことを知って驚きました。記事では和食は旬の食材を重視すると述べていました。現代の日本でも今でも当てはまると思いますか？いい質問ですね。記事では桜の和菓子は春にしか出回らないなどいくつかの例を挙げていましたね。記事では食卓という言葉が何度か使われていましたね。文脈的にはダイニングテーブルという意味ですよね。そうですね。ただ、テーブルそのものだけでなく、家族みんなで食事をするというニュアンスも含まれていることが多いですよ。日本のテレワークについての記事がとても興味深かったです。理解するのに苦労しましたか？少しだけ。テレワーク推進という表現が何度も出てきて、最初は推進の意味が分かりませんでした。推進は促進する、前進させるという意味です。政府の政策に関する文脈から推測できますよ。Part 5, fifths. Great job. 10 more phrases to go. なるほど。記事ではテレワークを導入した後に生産性が上がった企業もあると述べていましたね。はい。でも最後の段落では、対面コミュニケーションは日本の職場文化で、未だに高く重視されていると述べていましたね。新しい働き方と伝統的な働き方のその対比が、まさに私がこの記事を興味深いと思った理由です。日本の10代の SNS 利用についての記事はかなり目を開かされましたね。どう思いましたか？よく書かれていると思いました。冒頭の段落の統計データには本当に目を引かれました。試験では素早くメインアイデアを見つける必要があります。この記事を一文でまとめるとしたらどうなりますか？ SNS は若者がつながる助けになる一方で、大人が対処すべきリスクも生じさせているという感じでしょうか。素晴らしいまとめです。依存という言葉が3回登場していたことにも気づきました。依存や中毒という意味ですね。よく気づきましたね。キーワードが何度も登場する場合、それは記事の主張の中心にあるというヒントであることが多いですよ。まさにその通りです。それは N3 読解セクションにとても役立つヒントですね。ぜひその戦略を心がけておきます。なるほど。記事ではテレワークを導入した後に生産性が上がった企業もあると述べていましたね。はい。でも最後の段落では、対面コミュニケーションは日本の職場文化で、未だに高く重視されていると述べていましたね。新しい働き方と伝統的な働き方のその対比が、まさに私がこの記事を興味深いと思った理由です。日本の10代の SNS 利用についての記事はかなり目を開かされましたね。どう思いましたか？よく書かれていると思いました。冒頭の段落の統計データには本当に目を引かれました。試験では素早くメインアイデアを見つける必要があります。この記事を一文でまとめるとしたらどうなりますか？ SNS は若者がつながる助けになる一方で、大人が対処すべきリスクも生じさせているという感じでしょうか。素晴らしいまとめです。依存という言葉が3回登場していたことにも気づきました。依存や中毒という意味ですね。よく気づきましたね。キーワードが何度も登場する場合、それは記事の主張の中心にあるというヒントであることが多いですよ。まさにその通りです。それは N3 読解セクションにとても役立つヒントですね。ぜひその戦略を心がけておきます。
Please subscribe, like, and turn on notifications.